は第12回ストリートラッツのバックステージバックステージそれはなかった。はい、というわけでね、先週できなかった今回は黒田さんのね、マジかな、マジかよ、マジだよ黒田さんの生態を知ろうというコーナー。生態をどんな暮らしをしていらっしゃるのか謎が多いですから。そうだがいいな。じゃあ黒田さんは何時に毎朝そういうやつ最近何があったの？あ、そういう需要あるんですか？何違う？何違う？大体そりゃそう、そりゃそう。毎ともと違うから。あ、じゃあ今日は答えやすいそうですね。好きな食べ物は何ですか？麺類。麺類。飲み物はビール。愚問でしたね。基本だよ。飲んでない日ないですもんね、黒田さん。何？昨日は飲んだんです飲みすぎたね。二日酔いっつってました。こんなのいいの？こんなのでいいんじゃない？いいんじゃない？なんかでも前はなんか喋りたいことがあったのをこうね。まあそうっていうふうに言ってます。映画の話なんです。あ、そう。映画の話をしたい。映画が好きなんですか？これはね、なんていうかテネイシャス D。テテネイシャス D。はい。テネーシャス。ジャック・ブラック。ああ、はいはい。コメディー系ですか？なるほこれを見るとね、ロックバンドで。ど。ロックバンド。ロックバンドの映画。最高に面白い。テネイシャス。そんな中でどう面白いか2週引っ張っていいな。見ないとわかんない。見てほしい。最初から言う必要なの。最初からね、入り込んで。それは黒田さん的にはもう久々に来た映画。いや、前にも見てたんだけど。でもなんかたまにしか来ないそのヒットな映画が。いつ当たりだみたいな。そう。ジャック・バックの映画が超面白い。結構見てるんですか映画。まず結構見てるイメージあります。他には音楽映画なんですか？シャイン、ピアニスト。もう知らない。あれ泣いた。泣く系。母さんは泣けるらしいです。飲みながら見てる。飲みながらね。飲みながらやっぱ基本は。母さん話したいことは大丈夫ですか？そんなもんかな。あれ。なんだろうね、黒田さんはその結構ちょっと露出するタイミングをなんか逸してるじゃないですか。それこの間のラジオだったりとか。だからそのなんか質問を募集しそれもそれもいいね。お便りのマジでどこに募集する？質問コーナーっていうのはホームページに作りましょうか。お願いします。それ俺に限らずでいい。そう。ラッツのさ、ツイッターとか作れるじラッツアカウント。なるほど。ツイッター。ラッツツイッター。ゃん。また生まれたな。かぶっちゃったんですか？そんな残念なんだけど。ネズミってチューチューの中からチュイッターでいいんじゃない？おお、すげえ。さすがやね。うまい。チュイッター。じゃあツイッターで。チュイッター。じゃあ若干いいっすね。若干いい。でもラッツのアルバムじゃね、ホームページのちゃんとアカウント。そうだ。チュチュー入ってますからね。そうだね。チュイート。ツイートしておきました。チュイート。そういえば最近山井志麻さんの生放送は見ないんですけど。あの人はね、割とやっぱあれじゃない？不謹慎キャラじゃない？まあそういう意味ではやっぱりその最近活動しづらい。そう自信あの人もあの人なりに考えてて、そうなんだ。そう当時はその地方からの生放送を企んで機材を持ち出しでツアーに出た矢先にね、まあね。そういう感じになってしまう。そんな不謹慎じゃないですよ、あの人。いやまあただね、まあそうね。ただまあああいう風に配信するとやっぱ気を使うみたいなちょっと。意外とそういうとこあるんですよ。だってあの人が一人で黙々と喋ってるわけだし、じゃあ反応もらっても字だからね。まあそうなんですね。ライブだと生の反応、そこにいますからね。そこにこう悪乗りしていくみたいなね。ライブでは会える。ライブではそうだな、これが放送される頃にはね、
復活してる。もうだいぶ復活してるんじゃないかと思う。放送の方も復活するんですね。放送の方ももうそうね、復活してるかもしれない。お何ですか？ただあの人の家庭の事情があるから山石って家庭とか山石顔でね。もう完全に薫なの山石も前回のラジオでちゃんと香りで流しちゃった。そうなんだ。山石も顔でバッチリよね。この完璧な。ちなみに何かやってた？まあその近況的な。僕はですね、最近した大きなことは引っ越しですよ。そうですね。ファミリーが手伝いたんだ。そうぜひ食べて。手伝った。好きだね。楽しかった。引っ越し好きキャラやだ。引っ越し好きキャラやだろ。すげえ使えるじゃないですか。引っ越しやんのって手伝うよ。家で弾ける。家で弾けますね。まあそんな僕はグランドピアノとかは持ってないからあれですけど、なんかその新しい家になって自分の音楽部屋ができたわけですよ。でそこに全部機材を置いて、まあいっぱい弾いてますね。入ってますね。レッスンとかもそこでできるようになって。そうですね。なんかシャリげなくお知らせがぶっ込まれましたけど、レッスンをやってるそうです。レッスンはじゃあせっかくだからどうやったら竹原君の生レッスンを受けられるんでしょうか。どうやったら、それはメールで申し込んでいただければ。何のレッスン？ピアノ何のレッスン？まあ基本的にはポップスジャズピアノからいろいろキーボード、まあロックの人もいるし、そういうのとか。多分ギターのレッスンもできるんですよ。ギターのレッスンは超初心者だったらできますけど、ベースのレッスンもベースもできます。まあそこら辺は公式には募集してません。なるほど。なんだそのネットの中継の仕方とかですね。SE 的なね。まあね。そういうのは本当は僕はあんまりやりたくないんですけどね。ホームページ作るとか。本当はね。本当になんかできるとやらされちゃうっていう悲しい運命がある。できるんだ。まあもうできるアピール。できるアピール。ちらっとね。違うな。画面の向こうにもキャーってそうない。ファンが。失神してるんじゃないですか。はい。いただから。まあ僕はそんな感じです。なるほど。10分経っちゃった。じゃあまあ今日はこんなところです。そういう感じで。じゃあ今日もまた時間がやって毎週恒例の。でチョキ出そう先週グー出すって言ってパー出したんですよ。相当こう何出すって自分で言ったことはもう覚えてない。忘れちゃうんだ。そっちか。そういうことか。じゃあ行ってみますか。よし。あれ言うんじゃない？じゃあ自分でせーの。せーの。じゃあ来週もまた見て聞いてくださいね。せーの。じゃあそれではい。じゃあ来週もまた聞いてくださいね。せーの。じゃんけんポン。バイバイ。